皆さんこんばんは。おうちのソムリエホムリエ講座です。熊焼酎を応援しよう。第4回目は数ある熊焼酎の中で上圧だけを集めてみました。これから少し上圧の説明といきなり飲み比べを解説していきたいと思います。第1回目や第2回目などで減圧と上圧の違いをお話ししました。そして第3回目では減圧の焼酎だけを飲み比べました。よく言われるのは、減圧焼酎というのは、ライトタイプ、飲みやすくてこうフルーティー、初心者の人にも飲みやすい焼酎と言われます。それに対して上圧というのは昔ながらのちょっとこう癖の強い焼酎というふうに言われています。本当にそうなのか、今日は熊焼酎の中で6アイテムご用意しましたので一緒にテイスティングしていきたいと思います。一緒にというか、これ手に入りやすいのでぜひ揃えていただいて、またテイスティングしていただければと思います。よくラベルに水割りでもお湯割りでもロックでも熱燗でも美味しく飲める焼酎ですと書いてあるんですが、それってどうなのかなと私は疑問に思います。やはり本当は作り手さんもこうやって飲むのが一番美味しいんだけどなって知ってるんじゃないですかね。ただこれは嗜好品ですから、皆さんが気に入った飲み方で飲まれるのが一番ですし、案外季節や合わせる食べ物によって同じ焼酎でも今日はロックの方がいいな、今日は缶つけた方がこの料理には合うなっていうのがあるのも事実です。今日はまずはそのまんまでこの元々の焼酎の蔵の個性などが少しでも感じていければなと思います。では文蔵さん、木下さんなんですけれども、ここは本当に小さい蔵のお家の、お台所で作ってるような焼酎とでも言いましょうか、見学しに行った時に、座んなせ座んなせとか、このお漬物を食べなせとか、プリンも食べなせって言ってテイスティングに行ったんですけれども、お漬物やプリンを出していただきながらのいろんなこの文蔵さんのお酒を聞かせていただいたのを思い出します。文蔵さんです。ちょっとこうミネラルな感じといいますか、鉱物的な印象です。決してこう癖の強いというような香りではありません。貝殻のようなこうミネラルを感じます。飲みやすい。なんだろう、もう元々が、元々焼酎というのは、蒸留したてのものを25度とかに、和水してあるんですけれども、それが非常にこう角が取れて、そのさっき言ったミネラル、お水とか石灰とか貝殻とか、なんとなくそのミネラルな部分と相まっているというような感じでしょうか。私はこれ冷やして、そのまま冷やして飲みたいなと思います。お料理はここではお母さんにお漬物とかプリンとか出していただいたんですけれども、鍋、豆腐料理とか、お鍋にちょっと冷たく冷やしたこの文蔵で、こう喉を潤しながら食べたいかなというような感じです。木下さんとこの文蔵です。続いて林さんところが作る極楽、すごい名前ですよね。でなんかこのレトロなラベルもこうなんかこうクッとくる感じなんですけれども、林さんところの上圧はどうでしょうか。少し
油をあまり取りすぎていないというか、ちょっと残してあるようなとろみを感じます。お、これは強烈です。香りが独特です。あ、でもちょっとサンゴのような雰囲気もあります。やっぱりフーゼル香、要はその、焼酎が蒸留された後にこう旨味成分が少しこう固まってくる、それを取れば取るほど綺麗な、クリアな色や、液体にはなるんですけれども、残すことで味をこう旨味をキープするということもあるんですよね。だからまさになんかこれね、これあまりそれを取ってないんじゃないかな。ものすごく香りに、そういうフーゼル系の香りがあります。あらら、非常に飲みやすい。びっくり。口に入れた途端、先ほどの強烈な香りというのが消えていくくらいの甘み、旨みというのに引きつけられます。これだったら、そうですね。熊本は馬刺し、馬のお刺身っていうとショッキングな言い方に聞こえるかもしれませんが、通常、今日はタイのお刺身にしようかな、マグロにしようかな、馬刺しにしようかなっていうような感じで、お酒の魚とかお刺身の一種みたいな感じで売られてたりするんですけれども、馬刺しに結構濃い口の醤油を、お醤油を合わせるんですが、これなんかいいと思います。負けない、香りで負けないし、口に入れた時の甘さというのが、お醤油の甘さともとても合うじゃないかと思います。極楽。続いて豊永さんですが、ここはもう20年近く前からなんじゃないかしら、オーガニックということを早くからおっしゃってた蔵です。非常にその有機栽培で作るお米に重きを置いて、その米から出る味わいというのを追求されている蔵です。豊永さん、ろ過はさっきの林さんとかに比べてかけてあるように気がします。非常にキラキラとしています。お、フルーツのフレーバー、上圧のこう焼いた感じとかというのはほとんど感じないですね。太く甘いという感じです。本当に舌先から口の中の中盤くらいに非常に厚みがある甘さ、旨味を感じます。苦味などはほとんど感じることがありません。これはクリーム系のお料理、例えば、子牛のクリームソテーであるとか、結構洋食のメインのお料理、ただしあまりそのお醤油とか、もしくはトマトとか、そういう酸とか強いイメージじゃなくて、クリーム系のお料理に合わせていただくととても合うように思います。豊永さんのところの上圧、香りの中には上圧と思わない、ちょっとこう原圧のようなフルーティーな雰囲気があって、甘みが濃い感じでした。ナスさん、こうナスさんのところの最初行った時すごい印象的だったのは、ナスさんのところのお母さんが焼酎は臭くないとよ、飲んでみて飲んでみてと言われたのがすごく印象的でした。
抹茶を入れて仕込んだりとか、いろんなこともなさっていますが、私は那須さんとこのお湯割りに最初にこう感動したのが、15年ぐらい前でしたが、ラベルがね、この非常にインパクトがあるんですが、同じようなラベルでね、減圧と常圧とあるので、注意してください。今日は常圧を飲みます。那須さんとこの熊の泉です。輝きがある色合いと香りは、これはね、炊いたお米の香りがはっきりします。香ばしい感じの炊いた香りと、でもね、そこにちょっとこう乳酸じゃないけど、こう爽やかな感じの香りもあります。ヨーグルト的な爽やかな感じも相まっています。飲んでみます。優しい。とても柔らかいです。常圧がちょっと苦手だなとかっていう方、まず飲んでみたらどうでしょうか。これは、そうですね。私前はね、お湯割りと思ったんですけれども、これロックでもいいんじゃないかなと思います。ロックで飲んでいただいて、お料理は、煮物系？なんかこう、煮転がし的なこう煮物系とかにいいんじゃないでしょうか。これ皆さんとこう、亀仕込みされてるとかっていうので、もう元々がその、最初からこう、熟成に入っていくような仕込みから始めてというようなところで、ちょっと、そういったニュアンスがあるじゃないですかね。すごくこう、角のない、取れた、飲みやすいタイプの常圧です。六調子さん、ゲベさん、はい。非常にここの熟成蔵というか、樽でも熟成させていらっしゃいますし、長く置くことで、さらなる可能性をというようなところで、非常に力を入れていらっしゃいます。研究していらっしゃいます。もういろんな熟成方法だったりとか、年月によっての違いなども出してらっしゃる六調子さんです。少し、粘性があるというか、重さを感じるような外観です。香りは、ちょっとこう、焼き野菜というか、栗とかでもないんですよね。少しこう、香ばしく、いった豆とかでしょうか。そういった香りです。そこにこう、フルーツの香りも相まっています。フルーツも、決してこう酸のあるようなフルーツというんではなく、富士りんご、こう蜜を含んだりんごを少しこうコンポートしたような、ちょっと甘やかな香りです。飲んでみます。もうこれ、すでにこのまま飲んでくださいというような完成形に作ってらっしゃるんじゃないかなと。普段その25度なんてそう飲まないよっておっしゃればそれまでなんだけれども、なんか今、これは、この、アルコール度数でお水で割って寝かせて、もう今このままで飲んでみてはどうですかと言われているような味わいです。で、ちびちびでもいいですけれども、あまり小さいグラスだと、
味の広がりが感じられないと思いますので、少し大きめの、まあ、ワイングラスと言いません、少し、そばチョコぐらいの、もしくはロックグラスでもいいんですけれども、そこにこの常温でそのまま注いでいただいて、うん、この味自体を楽しむ余韻の甘くこう何でしょう、香ばしいというような味わい、少しさっきの一旦お豆だったのが中に行くともっともっと甘い栗のようになっていくというか、これ自体が食後酒としてちびちび飲むとかっていうのもとってもいいじゃないでしょうか。おすすめします。食後にいいかなと思います。食中だとしたら少し、やっぱり肉系を持っていきたいかなと思います。お肉を焼いたもの、しっかりと焼いたもの、それも赤身もしくは脂質のしっかりとしたものの方がいいと思います。そして、深野さんのおまれのつゆ、深野さんはもともとせいちゃん、せいいちさんの焼酎が嫌いと、焼酎側に生まれながら臭いのが苦手だと言って、臭くないのを作りたいって言って、見たことありますかね、サイバーという減圧のね、すごくフルーティーな焼酎などを作っていらっしゃいますが、昔ながらの味わい、その自分の実家のね、もともとの蔵を支えたこの誉れのつゆを、まあ、自分なりにもう一回アレンジして作ろうとして作られた焼酎になります、誉れのつゆ。うん、これも常圧と言われなければわからない、とても優しい香り、ほんのりとした炊きたての米とか、ちょっと柑橘を思わせるような、柚子までいかないですけれども、和柑橘の香りが若干あります。飲んでみます。ん？っていうぐらい飲みやすい、びっくり。やっぱりその焼酎臭いのが嫌だって言ったその彼が作っているからなのかなと思いますが、常圧の中でもまたまた非常に飲みやすいですね。これバーとかでストレートで切ってこう飲むのにいいんじゃないですかね。ドライフルーツちょこっと食べながらの、これをグラッパグラスみたいなので飲んでもの、グラッパだとねもっと40度とか度数高くなりますが、これ25度ですからの、食後酒として今日常圧いくつかありましたけれども、いくつかというか全部常圧ですけれども、案外グラッパ的な食後酒としてこの常圧を取り入れるというのもちょっと面白い試みではないでしょうか。次回は同じ焼酎を温度を変えたらどうなるのかなっていうことを検証してみたいと思います。それではまた。